飛ぶっていうのは単なる例え話じゃないぞ。客飲みすぎじゃないか。他のお客さんもいるんだから。ライトさせてやれ。ここにいるみんなが痛い目を見るんだ。痛い目を見るって？死神だよ。死神が来たんだ。長さは400ヤード以上、排水量は10万トン。原子力で動く死神が今港に停泊してる。アナコアナサカが遊びにいらっしゃったらさ。花子アラサカ？だからなんだ。何も分かってないんだな。気づく頃には手遅れだ。やってられっか。そろそろ寝るか。どうも。どうも。アンちゃん、ご注文は？今はやめとく。いつでも来なよ。なんか他に情報。今のままじゃブレインダンスはダメだと思うんだよな。単純な表現しかできてないから。笑いといえばコメディだし、恐怖はホラーだし、恋愛はラブロマンスじゃん。ジャンル映画の方法を使ってるだけでしょ。ヒデオ？ヒデオってそうじゃないんだよな。だから今東京のチームと実験をしてるんだよ。人間の感情がもっと豊かな作品を作ろうと思ってね。例えば嬉しいけど物悲しいとか、落ち着いてるけど何か不安を感じるとか、そういう感覚ってあるでしょ。僕はリアルを感じてもらいたいんだ。もちろん現実には体験できない物語を通してね。大島秀吉。違うだろ、小島だろ。なあ、新しい企画のオファー？大島さんね。大島さんってあっちの人と勘違いするわ。さてさて、客室42階。客室早い。いた。遅かったな。ちょっと秀夫がいたんでね。ロシア語。おお。部屋に着いた。洒落てんな。泊まれないのが残念だ。部屋はバグが選んだのか？この部屋が一番ドエラーとサーバーにアクセスしやすかっただけ。へい、そうかよ。フラットヘッドを起動して換気口を探して。簡単だな。簡単ほど複雑なものはない。今のアウレリウス？それともアリストテレスか？いいえ、今のは私よ。換気口はどこだ？スキャナーで探してみて。てか、男2人でダブルって。宿泊の時点でもう不自然さ全開だったな。普通ツインだろ。フラットヘッドはいけるか？あと少しだ。換気口、これはホロビュー。ここにあった。ジャッキー、フラットヘッドの準備は完璧だぜ。なんだあれ、発電施設とか。ああ、行った。システム良好、充電残り 100%。 じゃ、あとはフラットヘッドを待つと。くそ、動かねえぞ。ならしょうがない、手動操作に切り替えるのよ。 B に制御チップを渡して
B のキロシを監視カメラにつないでボットを誘導してもらう。なんで俺が、なんで俺がやらなきゃいけないんだ。俺は誰かさんみたいに B 君とこで散財してねえからな。ファームウェアが古すぎる。ほら文句言わずに早くやれよ。なるほど。おらよ。じゃあ行くぞ。カメラの映像を中継する。少し変な感じがするかもしれないよ。おおお。よし、映像は問題なし。市民を彼らの家や職場から次の換気口に誘導して。違約金はあらゆる者が全面負担いたしますが。バレない？大丈夫？金の問題ではない。選挙が近いんだぞ。私のイメージはどうなる？地元選挙区のワトソンを掌握できなくなったと言われるに決まっている。一週間だ。それしか約束できない。あ、まあ、そっか。壁とか天井を行動できるもんね。しかしあまりご期待されないように。おう、うまいこと外してる。フラットヘッドを入れた。オッケー、次のカメラにつなぐ。どうしてあなた当てってわかるの？だって汚して申し訳ないってメモが入ってたもの。遺体を見つける客室係に当てたのよ。バグ、問題発生だ。今度は何？チップはくれたし。メイドが邪魔だ。注意をそらさないと。サブネットを検索してみる。公平じゃない。わかった。テレビはどうだ？残念、探し続けて。誰？お掃除中か。スマートルームのパネルは使えるか？うん、いや、無理ね。よりのふあらさかのこと？テラリウムのパネルなら。探し続けて。高そうなスーツ着てるけど、あれはきっとバイカー上がりね。女にもスリルを求めるタイプよ。ホロプロジェクターはどうだ？誘って。ダメよ。なんならいいんだ。あのね、その前に手を抜きすぎよ。あれは？テラリウムの温度調節器を見つけた。それよ、フラットヘッドを向かわせて。ステルスなのかな、動いてる間は。どうだったっけ。ちょっとキャット、タンクの様子がおかしい。バグ、うまくいったぞ。最悪。まだこれからよ。こんな高いの壊したらシャレにならない。そのまま進んで、時間がない。よしよし、行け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 。あ、早っ早っ早っ。行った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 。あ、いたいたいた。で、これか。ん？よし。デュエラーはドアの向こうよ。フラットヘッドでこじ開けて。セキュリティか。よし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 。何かトラブルみたいだ。くそ、別の方法を探さないと。ちょっと待って、ドアの向こうにもカメラがあるけどオフになってる。オンにすればいいのか。ええ、監視カメラのポートを探して。アクセスポイントを探す。これか。ポートがあった。じゃあフラットヘッドをつないで。ジャックイン完了だ。カメラ映像を切り替えて。切り替え。デュエラーを発見。計画通りね。ホテルにランナーが一人しかいないとはな。優秀なデュエラーなら一人で十分よ。ふん、一体こっち選んどくか。フラットヘッドを使って無力化する。オッケー、じゃあそっちのリンクにデーモンを付与する。
アクセスポイントじゃなく、そいつの椅子に直接つなぐのよ。素人扱いするなよ。よし、送った。任せたよ。まずはフラットヘッドを中に入れないと。これは？シャフトは両方の部屋を通ってるよね。調べてみるか。カメラ映像を切り替えて。あれだ。入る方法を見つけた。フラットヘッドを送ったら、2台目のカメラに切り替えて。手厚いチュートリアル。入ったね。フラットヘッドを椅子につなぐのよ。よし、仕留めた。やっぱデーモンって最高。ボットは残すんだよな。ええ、監視用に。コンペキのメインネットに入る。リーはログアウトして。ご苦労さん、リー。なんか視界の調子が。少しめまいがするだけだ。バグ、時間はどうだ。バグ、いるのか。ええ、聞こえてるけど、アイスが予想してたより分厚くて、突破するには数時間かかる。数時間？もっと早くできないのか。脳みそを焦がせっていうの。とにかくしばらくそこでくつろいでて。わかったよ、タグ。 B、のんびり行こうぜ。お前も少し休め。ええ、じゃあ大島さんともう一回お話ししてこようか。じゃあくつろごう。ん？ああ、立った。しかしよ、よくすべてを捨てられたよな。ん？何のことだ。よりのば荒坂が恵まれた暮らしをさ、昔の話だけどよ、どうも気になってな。考えてもみろよ、やつはすべてを持ってたわけだろ。金も教育も。その上、親父が指を鳴らせば地球の半分が核で吹っ飛ぶ。それなのに知るかっつって飛び出した挙句、ギャングまで結成した鋼鉄の竜だったか。家族を捨ててまでリアルスキンを入れてギャングごっこをやって、一体何のために。さあな、ストリートに憧れるボンボンの気持ちなんて知ろうとも思わない。笑い者だったろうな。企業の匂いがプンプンするやつが私のギャングに入らないかって誘ったんだろ。それにあの名前、鋼鉄の竜だと。厨房のガキじゃねえんだからよ。金持ちにも悪にもなりきれなかったんだな。負け犬がよ。その負け犬が今ロビーに入った。仕事再開よ。ペントハウスのセキュリティは切った。いいぞ。じゃあ始めよう。こっからが本番だよ。てかよバグ、そのずっと話を聞いてたのか。3時間半ずっとね。お前のことをああ言ったのはだな。堅物だったっけ。 あれは言葉のあやというか。はいはい、仕事で挽回してちょうだい。よりのぶのペントハウスに行く。100回。どいつもこいつも暗いな。そうだ、ジョークでも聞くか。今本気？ロッカーボーイがゴルフですげえスコアを出したのはどうしてだ。全ホールチップインしたからだ。勘弁してよ。さすがは帝王の息子だな。ラウル・ウェルズの息子とは大違いだ。世間話は後にして金庫よ。早くしないと。そうせかすなよ。あ、ない。よりのぶの信号が消えたの。魔術師じゃないし。電波が届かない場所にいるだけかも。とにかく集中して。
クソ、ハンドガンがない、置いてない。よし、なんか出てきたぞ、来いよ、B。ハンドガン欲しかったのに、どこにしまった。クソ、シャネ。いや、今持ってるハンドガンでも十分強いんだ。次は。あとはパーソナルリンクをつなぐだけよ。了解。いいぞ、バグ。待って。かかるな。はっ。AV、バグ、誰が乗ってんだ。わからない。でもホテルのスタッフ全員が漏れなくそわそわし始めた。嫌な予感がするな。まだなのかバグ。よりのぶがペントハウスに向かってる。いいから金庫を開けろ。今やってる。よし。よし。俺に見せてみろ。チップの状態は？生体チップ非損耗率 100%。問題なさそうだ。じゃあ行くぞ。で、入り口は一つだぞ。まずい、よりのぶが入ってくる。隠れて。どこに？モニターの裏側。冗談だろ。トンキよ、早く中に。あ、ここ入れるんだ。おいおいおい、問題は解決してねえぞバグ。いちいち言われなくても分かってる。少し考えさせて。うわあ、ありえねえ。あれアダムスマッシャーだ。怖えだろ。ナイトシティのレジェンドだよ。それも冷酷無比だな。くそ、どうするよ。待つんだ。まだ来ないのか。先ほど着陸されました。何の話をしてんだマグ。誰か来るのか。え、嘘でしょ。まさか、ありえない。サブロー、アラサか。え、サブローだ。とんでもない大物が出やがった。静かにしろ、声が漏れるだろ。仲悪いんじゃ。首を突っ込むなと言ったはずだ。ああ、くそ。外してくれ。しかし、まだボディチェックが終わっていません。私の息子だ。例のものを回収しましょうか。私がやる。言ってくれ。危ねえ。かなりな。もし覗かれてたら。おい B、お前も声がでけえぞ。しかしよ、なんでサブロー荒坂が。私が気づかないとでも思ったのか。そもそも俺のことを気にしたことなんかないだろう。あんたの問題点はそこだ。世界は自分中心に回ってると思ってる。傲慢だ。よりのぶ、どうしてここへ。じきじきに俺に屈辱を味わわせ、立場を思い知らせるためか。出る杭は打たれるとよく言うだ。あんたは自分の言葉じゃ何も言えないのか。貴様こそ自分が何をしようとしたか分かっているのか。私たちの功績を野蛮人に渡せなど。私たちの未来を。私たちの未来だと。私たち、何かの聞き間違いか。常に自分と自分の腐った陰謀のことしか考えていないあんたのセリフとは思えないな。いつかこのような日が来ることは分かっていた。貴様は
ついに越えてはならない一線を越えたのだ。これまでお前の向こうには目をつぶってきた。だがそれもここまでだ。この裏切りだけは決して許せぬ。貴様の母親が生きていなくてよかった。息子の不甲斐ない姿を目の当たりにして心を痛めずに済んだのだからな。面倒なドラ息子だな。普通に首絞めで死んじゃってるし。父ちゃん、どうしよう。一体何が起きたの？よりのぶが三郎を殺した。え？自分の親父を。ということはすぐに警備が押し寄せてくる。なんでこんなことに。ピー、のんびり考えてる時間なんてねえぞ。さっさと連れ去るんだよ。オーケー。マグ、今すぐここから出させろ。ちょっと待って。待ってられねえよ。さあ、よし、これなら。サブロー・アラサカが死んだなんて。窓、まるで実感が湧かねえ。ドックタグだけ回収した。ロックを解除する。はしごが見えるはずよ。え、ちょっと待って。そんな、こんな時に。なんだろう。バグ、くそ、くそ、くそ。バグがやられた。さあ、何がメジャーだ。こんなことになるなんて。ん、あった、はしご、向こうか。わわわわわ。